今年ロッテにサイヤング賞投手が来たの覚えてたやつ。ロッテは7月30日米大リーグで2015年にサイヤング賞に輝いたダラスカイケル投手36の獲得を発表した。メジャー通算103勝92敗、防御率 4.04。 今月にブルワーズから事実上の戦力外となっていた。ロッテファン以外で覚えてたやついる？え、マジでそんなんあったっけ？これセリーグファンだったら普通に知らなかった人いそう。なんで騒がれなかったのか。とっくに全盛期過ぎてる。良くも悪くもバウアーは話題性ありすぎたよな。バウアーみたいな取り上げやすさがなかった。中4関東すげーカーブすげー球速エリ YouTuber で草みたいなとロッテだし、巨人阪神なら大騒ぎやろ。取った時例えるなら今のマーだろって言われてたし、カーショー、バーランダー、デグロム、シャーザークラスのスターじゃないから。確かにそのレベル来たら騒がれるわ。そもそも活躍してたの9年前のサイヤング取った年で、長いこと低迷してるんだから当然じゃね。未来のサイヤング賞ピッチャーがロッテから逃げたからね。昔すごかったけどあとは失速したからね。ナルセのメジャー版、単純に登板少なすぎる、投げなきゃ印象も何もないよ。ぶっちゃけ見た目以外しょぼかったやろ。カーショー今かね。ほならね、2015年の沢村賞投手今どうなってますかって話でしょ。前田健太だぞ。まあまあやれてるやん。